回はしっかり洗えるのに頭皮や髪に優しいいいとこ取りな成分ラウレスイオンカルボン酸 NA を解説します。名前にラウレスとついていますが、ラウレス硫酸 NA とは髪や頭皮への影響は全くの別物です。ラウレスイオンカルボン酸 NA は石鹸のさっぱり洗える良さを残したまま、髪や肌と同じ弱酸性になるよう科学的に調整された成分なので、キューティクルを開かずに優しく洗うことができます。また泡切れが非常に良く、洗い上がりは石鹸に似たさっぱりとした仕上がりになるのが特徴です。頭皮が敏感な人、ふんわりと軽く仕上げたい人、毎日ワックスを使う人におすすめです。他にも解説してほしい成分があればコメントで教えてください。